ゃんとインターホンもついてるんだ。こんにちは、栄太郎です。現在青森県五所川原市にある津軽自動車道を走行しています。五所川原市は人口5万人程度の自治体で、他に人口が多い自治体としては青森市と弘前市が隣接しています。今回は青森のローカルコンビニ吉幾三の自宅、五所川原駅前商業施設と五所川原の郊外から市街地まで散策する動画です。この動画を見ると五所川原市がどんな町か分かります。ちなみに僕は青森県の景観を中心に投稿しています。ドライブルートも含めて独自の視点で投稿しているので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。まずはじめに青森に6店舗しかないローカルコンビニを見ていきましょう。現金だけですか。はい、現金だけになっております。レシートもお願いします。こちらがレシートに、はい、ありがとうございます。何も入ってません。オレンジハート金木店。こちらのオレンジハートですが、おにぎり、惣菜、パンはそれなりに揃っていました。ただ商品補充が追いついていないのか、棚だけのコーナーもかなり目立ちます。普通の雑誌が一切ない代わりに成人雑誌が豊富なのも独特な印象です。2つ目のスポット、吉幾三の自宅に移動します。対向車とすれ違うことができないほど狭い道を進むとたどり着くことができます。吉幾三の自宅を表すものは一切なく、見た目が大きいだけの一般的な住宅でした。ちゃんとインターホンもついてるんだ。アルソック。3つ目のスポット、五所川原駅に移動します。太宰治の出身地だからか、ガードパイプに太宰治の顔が描かれています。金属じゃないな。めちゃくちゃ太いんだけど、これ。朝日会館。朝日会館エブリデイフェスティバル。JR 東日本エリアの鉄道が平日1日乗り放題1万円。あ、なんだこれ、印刷か。五所川原駅、立ち寝豚通り、五所川原地域ブランドイメージキャラクター五所林。JR にお迎えとか、はい、切ってから行ったりとか。止めたければコインパーキングしかないわけですね。30分1時間程度止めたければ。うん、ちょっと、私たちの
駐車場でないんで、近いとこだとね、そこ の, あのタイムズさん、あの黄色い建物の隣、JR の駅って30分無料とかあるじゃないですか、うん、ここにはそういうのはないんですね。うん、時にはなければいいんです。車で来た時はどうすればいいのかなと、うん、やっぱり近くのバッティングになっちゃいますね。ホテルサンルート60分200円。なんだこれは。 ATV 青森テレビ。ここって4階も行けるのか。五所川原商工会議所。地域交流施設サンジャラット準備中。あ、16時までなんだ。もう遅いわ。ストーブ列車、石炭クッキー、中まで赤いリンゴジュース。あ、もう終わりですか。中を見たいなと思って。クッキーとかあのジュースは自動販売機でも買えるので、おすすめのその五所川原特産の赤いリンゴのジュースとかです。ジャムはちょっと自販機に入ってないので、クッキーとかおつまみとかは自動販売機でも同じもの買えます。お土産に人気ですよ。準備中って書いてたので、てっきりもう入れないのかと思いました。4時までなんですけど、ちょっとお客さん先までいたので、はい、その日によってちょっと営業伸びたりとか。これもらっていっていいんですか。あ、それ中国語なので。本当ですね。はい、あのすごい中国人いっぱい。蕎麦屋とおやき屋が併設されているということですが、訪問した日はシャッターが閉まっていました。営業時間内のはずですが、臨時休業かもしれません。ワープロ教室。寒いな。4つ目のスポット、商業施設に移動します。エルムと呼ばれている広大なショッピングモールで、休日には青森市や弘前市、一部秋田県大館市からも人が集まります。 GU でスニーカーを買うために訪問しました。ちなみに併設されているイトーヨーカ堂は2024年3月に閉店することが決まっています。すべて
の商品を右側のスペースに置いて赤いボタンを押してください。いらっしゃいませを押してください。すべての商品をいらっしゃいませ。建物のシルエットしか見えませんが、こちらは体育施設です。夜9時でも入ることができるようなので寄り道してみました。津軽国設ドーム。開館時間が午後9時まで。エルムから徒歩数分の距離にある公共施設で津軽国設ドームと呼ばれています。大館の樹海ドームを思い出すな。これって上がっていいのか。全く何も見えない。周回路の利用に関するお知らせ。ご利用の際は必ず事務室にて受付してください。黙って入っちゃダメだったのか。すみません、はい、ここって誰でも入れる場所なんですか。公共の体育施設になりますので。津軽国設ドーム。実は勝手に一周してきてしまったんですけど、声かけた方が良かったんです。帰りますって胸だけでも話しておこうかと思って。わかりました。どうもありがとうございます。はい、最後に今回のおまけです。冒頭のコンビニで見つけた独特なクレープを開封します。おお、確かにクリームしか入ってない。いただきます。今後もこのような動画を投稿していきますので、この動画がいいなと思ったら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは本日はこれで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。